お月、主人から15万もらって食事と、子供のシッター代と私の娯楽に使ってました。もうレストランに行っても誰かがあやしてくれるんですよね、店員さんが。もう子供にはすごく優しいですね、どこに行っても。本当に家事も洗濯とかお掃除もメイドさんがいらしたってやってくださるので、え、何もすることないなみたいな。4人家族で男の子兄弟が2人です。駐在先はフィリピンのマニラです。子供ができる前に1年間フィリピンに行っていました。家族5人家族で3姉妹の女の子がいます。アラブ首長国連邦のドバイというところにおりました。私は3年半おりました。結婚して1年後ぐらいに子供が生まれて2ヶ月の時に駐在が決まりまして、追いかけていった感じです。ドバイは車社会なので全て車で移動できる、ね、あとは外食ってなるとほぼ9割ホテルでの外食ってなるんですね。だからもうどこ行っても綺麗でリゾート地だし、何もかも恵まれてたなって思います。フィリピンは治安が悪いんですが、それゆえなのかドライバー付きの車が用意されていて、どこかに土日に遊びに行くにもそのドライバーさんとコンタクトを取って来てもらって、そこに連れてってもらう、何時にここ来てって言ったら来てくれるみたいな感じだったのと、お家とかもすごい綺麗でジムとか、プールとかついてるようなところに住まわせていただいて、でもそれは全て会社負担なので家賃ゼロ。ドバイです。もうレストランに行っても誰かがあやしてくれるんですよね、店員さんが。で、まあ、広いですし、その物理的にそのベビーカーも動かしやすいとか、もう絶対ハイチェアがあるとか、ちょっと泣いてぐずったら「はい見てるね」とかってどっか行ってキッチンの方連れて帰ったりとか。ね、フィリピンの方とかがすごいフレンドリーで、もう子供にはすごく優しいですね、どこに行っても。いや、しやすいと思います。フィリピンの方ってメイドさんとかシッターさんって基本つける方が多くて、そういう援助というかがしやすい、日本よりかなり金額的にもしやすいので、お母さんの負担はかなり減るというか、本当に家事も洗濯とかお掃除もメイドさんがいらしたってやってくださるので、私夫婦2人なんで別にいらないんですけど、なんか会社がこの人と契約してるからみたいな感じで常についてる感じなので、え、何もすることないなみたいな感じだったんですよね。やっぱりその子育て関連になってしまうんですけど、やっぱ電車乗っても席を開けない、見てないとかも当たり前ですし、声かけないとか、帰ってきた時ちょっと子供がぐずっててうるさいって怒鳴られたりとか、そういうのですごいちょっと気分が落ちた時期はありましたね。なんか日本人のすごい冷たさというか、それはすごいがっかりしました、帰ってきて。通気感プラスレストランとかの使いづらさが半端ないなと思いました。頑張るが素晴らしい、頑張ってる人が褒めたたえられるみたいな、苦労しない人は頑張ってないみたいなところが変だなってすごい思って、別にシッター使ったって自分が楽しければ自分がハッピーだったらいいじゃないかって、楽して楽しく生きようよみたいなフィリピン人の方の考えとか、そうですね、いろんな人に頼ってもいいんじゃないかなって思います、元日本の方っていうのを感じました。良かったところは、雨が降らないことが、ほとんど砂漠が近いね。やっぱり暑いんですけど、大体室内で過ごすので日本みたいに汗かかないんですね。悪かった点っていうと、やっぱ砂漠なので常に砂ぼこりがすごくて、で砂嵐とかも来ますし、なんか行った当初はなんか乾燥と喉の痛みでもう引きこもるしかなくて、
で、なんか気管支炎とかも結構日本人になりやすくて、でなんか雨をわざと人工的に降らす時があるんですけど、あの空で飛行機でなんか雲に向かってレーザーを打つんですよね。ちょっと謎、面白い。詳しく聞きたいんだけど、ちょっとど忘れしちゃったんですけど、こう雨となってもう水分となって落ちてくるんですけど、それがもう尋常じゃなく落ちてくるんですね。嵐になっちゃって、でもうそもそも雨降らない国で排水とかもね、あの整備されてないので、すぐ冠水しちゃって、で渋滞しちゃって、で学校の車が、あの送迎車が、あの2時間帰ってこないとか、わー、でそのスクールバスがとかもそういうのが結構ちょくちょく、まあ、その降らせる時はありましたね。あの良かったところは、その都心に住まわせていただいたので、まあ、全て家の周りでことが済むっていうのはすごい良かったのと、あと全てやはり日本より安めなので、ダイビングとかも日本では1万円以上するものが5000円ぐらいでできたりとか、なんか主人は資格を向こうで、日本だと高いけど向こうだと安く取れるからって言って資格取ったりとかもしていました。悪かった点というか、あのご飯がちょっと厳しかったので、あのほぼ毎日外食になってしまうんですよね。ずっと住み続けるのは厳しいのかなっていう印象でした。月、主人から15万もらって、食事と、子供のシッター代と私の娯楽に使ってました。外食、まあ、100が当たり、3000円が結構当たり前、1食ランチ。あとはまあアフタヌーンティーをするのが結構、まあ、駐在妻では日々の日課といいますか。いいな。すごい。なので、あ、今日はここのアフのねみたいな感じです。どこ行く、新しいとこができたらどこ行くっていう感じです。夢の世界ですね。新しいスポットがやっぱり大好きで、なんかインスタとかにね、きらびやかに投稿されてる方とかはもうもってこいの場所だと思います。どんどん新しいものができて、カフェとかもすごくインスタ映えするところが多いので可愛くて、もちろんインスタグラマーみたいな、海外のインスタグラマーとかもいらっしゃるので、セレブもいらっしゃいますし、いい場所だと思います。駐在する側、駐在帯同する側って仕事しないことが多いので暇になるんですけど、そのコミュニティをどう自分で楽しく過ごすかっていうこととか含めて、やっぱり自分から行動できる人の方がやっぱ強いなというふうには思います。なのでやっぱり誰かについていくとか、ついていくだけとか、誘われる街とかっていう人よりかは、もう一人でいろんなとこ行ける人とか、積極的に自発的に行動できる人はもう楽しくて仕方ないと思います。いいとこしかないです、本当に。悪いところが出てこないんですけど。戻りたいです、すぐ戻りたい。そうですね。帰ってきてでもありがたみがわかりますね、さらに。